田島良保は、鹿児島県姶良郡牧園町出身の元騎手、元調教師。騎手時代は、数々の名騎乗を残し、必殺仕事人と称された。川島真嗣は娘婿にあたる。生家の近所には、牧場があり、幼少期から馬に親しんで育った。中学卒業後は、馬事公園騎手養成長期課程に、第14期生として入所したが、やんちゃな性格で、生意気な生徒であった。同期には、小島太志、安田富夫、平井雄二、池上正弘などがいる。2年時の厩舎研修の際には、小島と共に勧誘を受けていた、東京、高木良三厩舎に入ったが、その後は、京都、谷八郎厩舎所属に決まった。谷は、勝ち気な性格であった、田島の良き理解者となり、少々の批判に耳も貸さず、乗せ続けた。1966年3月5日にデビューを果たすと、同日の騎乗2戦目で初勝利を挙げた。初年度には23勝を挙げ、関西民放記者クラブ賞を受賞。2年目には勝利数を32に伸ばすと、クリバックで金シャチ賞、小倉大賞典を制覇。6年目の1971年からは、平地競走に専念し、同年には光る舞で、皐月賞を制して8大競走初勝利を挙げる。同期では池上に次いで2番目であった。続く日本ダービーでも引き続き同馬に騎乗し、後方24番手からの追い込みを見せて勝利。中央競馬史上最年少のダービージョッキーとなった。当時のダービーは最大28頭が出走し、第1コーナーで10番手以内に位置しなければ勝機はないと言われた時代であったが、田島はこの常識を覆し、勝利騎手インタビューでは、僕はダービーに乗ったんじゃない。光舞に乗ったんだという言葉を残した。1973年の宝塚記念では後に、自身の騎乗馬で最強と評した浜のパレードにまたがり、本命のタイテームを首差を割いて巧みに逃げ切った。これまで追い込み得意と見られていた。従来の田島のイメージを覆したほか、この頃から、大物食いのイメージが強まっていく。実況していた杉本清からは必殺仕掛け人というあだ名を与えられる。同年10月の京都新聞杯では単勝93倍で9番人気の伏兵、東洋力に初めて騎乗し、敗勢高竹ホープを抑えて勝利に導いた。このレースで乗り代わりでもきっちりに仕事をする男を印象づけた。1977年の菊花賞では9番人気の天明に初めて騎乗し、直線では伸びを欠くラッキールーラを尻目に先頭に立つ見せ場を作り、最後はプレス投稿の強襲に屈したものの2着と健闘。1978年の菊花賞では12番人気のキャプテン名村とコンビを組み、最内を鋭く伸びてインターグ試験の2着に入った。1980年の菊花賞では、同年夏の函館開催から乗っていたノースガストを借り、1番人気のモンテプリンスを叩き合いの末に見事に競り落として優勝に導いた。戦後生まれの騎手として、初のクラシック三冠騎手となる。この頃からはこれまでの必殺仕掛け人に代わって、必殺仕事人とのあだ名が定着し、1983年には、自己最高の60勝を挙げて、ベスト10でも7位にランクイン。1986年のマイルチャンピオンシップでは6番人気の牝馬、タカラスチールで日報帝王に勝利。1989年のオークスでは10番人気のライトカラーに騎乗し、当時3年目の武豊が騎乗する社大神楽をびっちりマークして競り落としている。いずれも破った相手は単勝1倍台で、絶対の本命視をされていた。その後も好成績を保っていたが、1992年に体力の限界を表明、同年2月23日をもって、騎手を引退。通算7790戦817勝、うち10勝40勝。騎手引退後は調教師に転身し、1993年に厩舎を開業。初出走は、同年3月13日の小倉第4競走に、アイノウーマンで6着、初勝利は、翌14日の阪神第3競走のアイノクレールであった。1995年の小倉記念をスプリングバンブーで制し、重賞初勝利を挙げている。2013年5月23日、同年9月20日をもって調教師を勇退すると発表された。仕事人という異名の通り、職人気質で頑固な人物として知られ、騎乗の研鑽に非常に真摯に取り組んだ。必殺仕事人の考案者である杉本は、とにかく真面目な男だった。自分では偏固と言っていたけど、両方の競馬に対する考え方には、たかが競馬という意識はなかったと思う。せこくない、ずるくない、自分にも他者にも競馬にも厳しかったと評している。弟弟子の田原正規は、自身の騎乗イメージの原点として田島が浜のパレードを買った宝塚記念を挙げており、田島を騎乗の手本としていた。一方で、田島が田原に語っていた騎乗論は、そのレベルの高さゆえに自身が一流騎手に成長するまでは理解できなかったとも言う。同期生の小島とは養成所時代からの親友であり、小島は血を分けた兄弟みたいなものと語っている。小島の次男で、調教助手を務める良太の名前は、良穂と太子を合成したものである。良については、両者を厩舎へ勧誘した、高木良三にもかけられている。1979年4月28日、お京都競馬場菊花賞に優勝した、ノースガストと田島。主な騎乗馬、編集、内は、田島騎乗時の優勝重賞競争。太子は、GI 級競争、受賞。編集主な管理馬、編集、ありがとうございます。